いやー、なんかさ、最近コメント欄でよく見るんですけど、僕はまあ永遠信者なんですよ。なんですけど、まあ、マクラーレン強いぞと。いや、なんか永遠とマクラーレンが比べられた時にマクラーレン信者がすごい湧くわけですよ。まあ一定数の方がね。いや、そんなに強いって言うならさ、まあちょっとどんなもんかと。ちょっとさ、実力忘れちゃったから、一回使いに行きましょうかと。マクラーレンをね。本当に強いマクラーレン。だって永遠のさ、もう、せっかくだから村マックにしましょうか。なんかあれだよね。なんかあれだからね。ちょっと村まくり今回しましょうか。まあ、せっかくですからね。もう使わなすぎてさ、だんだんもうね、ほこりかぶってきちゃってるからさ。村まく、村、はい、村まく、はい、これ。ファントムやん、これ。紛らわしい。これね。オッケーオッケー。ちょ、もう今日はね、村まく使ってね、一戦行こうと思います。本当に強いんか？いや、でもね、言うて、永遠のがさ、強いしょ。さてさて、まずは、マクラーレンね、探しに行きましょうか。今日ちょっとね、この後ね、ピーク戦の生配信なので、編集する時間がないから多分ちょいちょいってカットして出しちゃってると思うけど、しっかりとマクラーレンの強さというか、マクラーレンの性能をね、検証していこうと思います。まあ、僕はちなみにマクラーレンは大して強くない派です。ただ、モサの方が、いやもう頻繁に使ってんじゃないですか。だからその憧れのあの人が使う、どう一人してんの？まあ、憧れのあの人が使ってるからっていう、なんか流れもあると思うんですよ、実際ね。モサの人みんな村マクとかさ、ピン幕とか使ってるわけじゃないですか。まあ、ゴルマクってなんだこれ。金幕か。ゴルマクってねえよな。なんだゴルマクって。あ、来てるけど、豚が一匹？豚が一匹いらっしゃる。ちょっとあれ、かぶっとるやん、ちょっと俺逆行くわ。かぶっとるやん、ちょっとこっち。そうそうそう。だから、強い弱いではなく、ちょっと待って、なんか、ん？大丈夫？ちょっと待って。なんだこいつ？逃がさねえぞ、おい！ショットガンじゃ無理だ。んどっこいしょ。あ、ダメだ、俺。戻りましょう。そうそう、だからそこだと思うんですよ、実際はね。強い弱いっていうよりは、ね、あの人が使ってるから、あの人が金幕使ってるから、あの人がピン幕使ってるから、そんなところでしょ、どうせ。実際にさ、永遠の豪華限定版使ってる人って、そんなにモサの人あんまいないんだよね。まあみんな村幕で十分でしょって、まあそこら辺でね、課金止めちゃってる人が多くて。まあだから使われてないだけだって、実際性能的には圧倒的永遠が強いと思うんですよ。まあそれでもね、まあストリーマーの上手い方とか、永遠のさ、第2形態、第3形態にしてみたり、まあそんな感じで使ってる方いらっしゃると思うんですけど、まあ、今日はね、まあ、久しぶりに、まあ、村幕どんなもんじゃいと、この雑魚の私がね、検証していこうと思います。だってさ、モサが永遠使えば強いでしょ？モサが村幕使えば強いじゃん。雑魚が永遠使ったり、村幕使ったりすれば、全くもって性能が分かってくるわけですよ。ね。だから実際、モサの人も、永遠使いたい説っても同時に浮上してくるから。ちょっと殴るの？おい！おい！いった！喋っとるかねえ、こっちが。やりに行きましょう。視聴者からの声が多いから、もう一回だけやっとくわ。おい、てめえ、グレー投げてきやがって、おい。怒ったかんな、おい。許さないかんな、おい。あ、すごくーしこれ、近所迷惑ですから、だいぶ。近所迷惑ですから、やらせないでください、これ。この前、コメ欄にあったんですよ。橋本真也のギャグ、あ、痛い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 。どこにありますかね？どの動画ですか？ちょ、前から見て、前。どの動画ですか？言うとる場合が、ちょっと待って。来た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 。来たよ。おいおい、二人がかりで来んのか、おい。待って待って待って。待って。ほっぶね。ちょ待って、一回待て。一回落ち着こうじゃないか。一回は話し合おうじゃないか。おーだ、回復してる。なんか、ジュース飲んでた。おーだ、来た。オッケー。待って、これさ、とつっちゃう。なんか、来てるよね。はい、とつっていく。ちょっと引っかかった。おーし、オッケー。あ、なんかもう一人来てる。お、目の前にいる。あ、こんにちは、危ねえ。突っ込んでくるやん、この人。絶対今、ギョフって来ようとしたでしょ、今。オッケー。まあいいでしょう。まあ、回復しましょう、一回。さあ、村幕をね、とりあえず取りに行きたいと思うんですけど、何の話したっけ？全然覚えてないんだけど、全然何話してたか忘れちゃったんだけどさ。まあだからね、まあ先ほども申した通り、まあそういうことで、マクラーレンが人気あるから、で、モサへの憧れがあるキッズが、まあ信者とかして、なんかその、マクラーレンの方が強えよ、みたいな。いや、それ違うんすよ。あの人がピン幕使うから、この人が、金幕使うから。だからマクラが強いんよ。ん？一般の俺がマクラーレン使ったら絶対言えんのが強いから。そこですよ。なんかね、ほんと信者ってね、ちょっとね、言っちゃってますよね。ほんとにね。まあ、そこをね、しっかりとね、見極めていこうかと。では、そういう回ですね。何回も言いますけど、僕はほんとに永遠信者なんで、マクラーレンは雑魚ってね。うん。常にそう言ってますから、僕は。とりあえずセダン探しに行きましょうか。ちょっとアンチ下側なんで、ちょっと下側稽古に行こうかなと思います。セダンねえかな。バス下の左、あ、ちょっとあれだな。なんだっけ。北高の方向に。北高の、おーと、目の前にセダン、ありがとう、持ってきてくれて。
ちょっと待って。もう待て待て待て。ありがとうありがとう。置いといて、置いといて。あれか。ワンちゃんとかたまにさ、ボール投げるとさ、加えて持ってくるかなと思いきや、そのまま通り過ぎるパターンのやつか、おい。おい、ワンちゃん、おい、待て、待て待て。ちょっと俺に車くれ。なるべく車を傷つけないように、ちょっとこの車をいただきたいんですけど、どこ行ったおい。こう行ったおい。全然のじゃん。おい、お前、ドラテク、初期資金の割にドラテクすげえうまいんだけど、大丈夫この人。おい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 、どこ行った。おい、事故った事故った事故った、オッケー。はい、俺も降りまーす。ちょ、待て待て。おい、俺のこと引こうとしてねえ、これ。危ねえ、ゲッツー。はい、ありがとうね。わざわざ持ってきてくれてありがとうね、セダンね。いやー、助かったわ。あんまりね、腰が痛いからね、あんまりね、距離歩きたくないんですよね。なのでね、こうやってね、持ってきていただけると本当非常に助かりますね。さてさてさて、ガソリンも持ってるんで、さあ、ここからね、セダン乗っていきたいと思います。いやー、助かったわ。ありがとう、ありがとう。よいしょ。あ、ちょ、耐久半分ぐらいにちょっと、どうすんのよ、これ。耐久半分で。新しい、まあ、セダンを探しながらちょっと乗りに行きましょうか。あー、でもやっぱハンドリングめっちゃいいね。で、山道とかも走りやすいよね。はい。だとか、細かいとことか、ほんと走りやすいんですよね、この車。最高速こそはそこまでないんだけど、加速、ハンドリング、あとは山道に対してね、そんなにおーと、またここにも新しい車、ありがとうございます。格脇じゃなくて、こういうところからね、いただいていきましょう。ああ、いいですね、いいですね。この車ちょっとガソリンないんで、ガソリンだけで、ね、足していきましょうか。多分アンチ的にね、ここで待っとけばね、10キロぐらいできるんじゃないかなっていうアンチなので、ちょっとここで待ちましょうか。いやでもこのさ、ハンドリングがやっぱいいよね。小回りが効くんよ、本当に。確かにそこはいい。うん、いいとこはちゃんとね、認め合おう、お互い。派閥、このマクラーレン派とさ、その永遠派。いいとこはちゃんと認め合おう、そこは。永遠の良さは、まあ、加速とか遅いけど、ベタベタ張り付く。これがね、山道。おーっと、待って待って待って。なんか来たよ。なんか来た、なんか来た。よいしょ。タイヤパンクしたら終わりでしょ、これ。もう、運のいいやつだな、おい。タイヤ一切パンクしないっていうね。全然。全然スピードを取るね。ありがとうございました。そう。で、マクラーレンの良さっていうのは、やっぱり、ハンドリングと、小回りのね、ハンドリングと、あと加速の良さですよね。なんかいる。まあ、そこら辺を認めます。ただ、総合的に見て、山道をベタベタ張り付く永遠のが、圧倒的、こう、嵐の半島ではね、強いわけです。ただ逆に、まあ、ランドは車湧かないですけど、ランドとか、あとはなんだろうなぁ。あとは激戦とかもそうなのかな。うん、デコボコがなんかそんなに凹凸はあるけど、デコボコはそんなに少ないところでは枕の方が強いのかもしれない、ね。てかまあケースバイケースが TPO というか、そんな感じなのかもしれないね。今ね、マクラーレン乗った感じの感想を言わせていただくと、ぶっちゃけ乗り心地めっちゃ良かった。残念ながら。残念ながら乗り心地めっちゃ良かった。ただ俺は、今のあの短い距離じゃ満足いかねえぞと。まあ、こっからですよね。こっからのプレイングによる、このマクラーレンを芸術的に使って、何キル俺がしていくのか。それによってマクラーレンへのポイントを加算していこうと思います。ああ、いい感じのアンチ。多分向こうから、あれじゃない ?30 人ぐらい来るんじゃない誰も来ねえんだけど。次どうなんのこれ。来い、こっち来い。多分こっち、おー、今日、これで渡ってくるでしょ。これで、マクラーレンブンブンハロー YouTube 系だから、誰かしら来てくんねえかな。もう1キル、おっとおっと後ろん来たぞ、なんか来たぞ。おい。なんで、どっから来た、あなたはどっから来た、ちょ待って、ガチやんこれ。住居不法侵入、お互いに逮捕する、まんじゅん、中殺危ねえ。危ねえ。終わったかと思った。うわ、またやり直しかよと思ったわ、今。よし、OK。1キルの、なんだかしなきゃ乗っかった。アンチがね、次のアンチ決まり次第、ちょっと枕ゲーしましょうか。で、今のところ枕レーン、全然乗れてないんだけど。気のせいです。はい、気のせいです。これがどこになるか次第になってくるんで、さあ、はい。あー、なるほど。いやー、遮蔽物ねえな、そこ。あと4人か、OK。残りの4人全部ロードキルすればいいんでしょ。いやー、枕乗ってる人多いよな、ほんとな。まあただ延々のがさ、欲しくてもハードル高いよね。なかなか出ないよ。こうやって枕1点狙いのさ、こういうガチャとか来てくんないから、なかなか延々1点狙いのガチャとかないから、なかなか難しいよね。さてさてさて、どこにいんだ。いや、怖すぎるこのアンチ。ちょっと待ってよ、枕いいですね、性能。こういうさ、なんかブンブンするとき一番いいかもね。永遠よりなんか、加速が速い分、楽だよね、走りが。永遠ってさ、いいんだけど、加速がちょっと遅いの。枕より遅いから、その出だしがちょっともっさりしちゃう感じなんだけど、枕レンって、なんかスッと前に進む感じなの。初動からね。そこがね、やっぱ枕の強さでありますよね。で、あと小回り、この。これ間違いなく、枕レンだったら、おっと待って、これ、ロードキル。あ、死んじゃった。待って。なんか撃たれたな、これ。どこ上から、あーいやー、ないですよね。こいつじゃ引き殺れますね、これ。オッケー。ロードキルありがとう。あー、ちょっと、おい。あいつ、受けやがった。嘘でしょ。アップデでさ、車のロードキルの判定がちょっと、辛くなったよね。うん、
よいしょ、ちょ、ナイス。うまいな。うまいな、ちょっと。これ枕が悪いんじゃないです。俺が悪いですよ、これ。ちょ、待って、一回ちょっと危ない。一回やばい。撃つんじゃないよ。撃つんじゃないよ、本当に。はい。オッケー、これで引きます。あいつうまいな、ちょ、こいつが、おい、じゃあ、ちょっともういい、もういいよ。もういいわ。サミダレ撃ち、オッケーサミダレ撃ちって言って、エイムがブレブレなだけっていう。ちょ、待って、どうする？煙出ちゃったけど、どうする？もう乗れないの、これ。まあ、散々乗ったからいいか。ちょ、待って。木の位置よ、おい。意味ねえじゃねえか、木の位置。俺死んじゃう。あっぶねえ。木の位置よな、今の。まあ、木裏にさ、いそうじゃねえ？いるだろ、ここに、おい。出てこい。出てこいや、岩裏。ちょっと、アンチ来ちゃった。あ、まりちょ、どこにいんの？全然姿表さないけど、この人。待てよ。ちょ、木でさ、木ロード作ろうぜ、木ロード。はい、木ロード。はい、木ロード。はい、これで、道ができましたって。なんか、道できてんのか。おっと、なんかいた。はい、マクラーレン最高。俺に任しとけ、ハルパパに任しとけ。文句あるなら、俺に言え。くだらないライブは僕から割って流しとけ。最高にクールな時間の始まり。Listen on the country, ホログライスステージも淡い中。